この位置から見ますと、翡翠の保護されているエリアの下部境界からずーっと行きまして、上部の境界まで見ることができます。私は雪の赤さとか正面にまだ残雪が残っています。見た目は小さな川ですけども、人がやりますと大きな川ですし、急流ですね。あとは水量の多い中、の渓谷はちょっと水を追うのが大変ですけど、